こんにちは、岡島ハウス産業です。今回はリビング内のワークスペースをご紹介します。ワークスペースというと在宅でのお仕事をイメージするかもしれませんが、家事やお子さんの勉強、読書や裁縫といった趣味を楽しむのにもぴったりな空間です。リビングとの距離感やデスク周りの収納スペースなど細かな違いで使い心地が全く変わります。用途によってどんな空間を作ればよいのか、実際の施工事例を見ながらワークスペースの違いを検討しましょう。おかチャンネルではお家のリフォームに関するお役立ち情報を発信しています。ぜひいいね、チャンネル登録をお願いします。今回紹介するワークスペースは大きく分けて2種類、半個室タイプとオープンタイプです。まずは半個室タイプからご紹介します。半個室のワークスペースは壁に囲われていますが、空間を遮る扉はありません。そのため集中して作業をしながらもリビングにいる家族の気配を感じることができます。こちらの物件ではカウンターの背後に可動棚収納がありますので、必要な資料や道具を取り出しやすい位置に収納できます。またこの収納はリビングから見えない位置にあるので、来客時に慌てて物を隠すという必要もありません。こちらのワークスペースも奥まった位置にあります。こういった壁に囲まれた場所は後からカーテンやロールスクリーンを追加することも容易です。長く住まう中で暮らし方は変わっていきます。家そのものも柔軟に変化できる作りにすると、いつまでも暮らしやすい住宅となりますね。ここからはオープンタイプのワークスペースをご紹介します。オープンタイプは壁に囲われていないため家族の目が届きやすいのがポイントです。まずご覧いただくのはリビングにあるワークスペースです。家族との距離が近いので、パソコンや裁縫など趣味のスペースに活用するほか、キッチンから見渡せる位置ですので、お子さんのリビング学習にも最適です。こちらのワークスペースはキッチンのそばに作りました。アイロン掛けや書類の整理といった家事スペースとして活用することで家事動線が短くなります。こちらは収納とカウンターがセットになっています。半個室タイプでは扉のない収納でしたが、オープンタイプの場合は人目につくので物を隠せる扉付きの収納がおすすめです。またオープンタイプのワークスペースは LDK の中で存在感があります。そのため照明やカウンターの材質、収納の形状などインテリアの一部としてコーディネートを楽しむこともできます。こちらもオープンですが、先ほどと異なりカウンター周りの3本が壁になっています。また LDK の中でも人があまり通らない場所に位置しています。こういった配置ですと設計によっては真横の壁を伸ばして半個室タイプにすることもできます。このあたりはワークスペースの使い方をお施主様にお尋ねし、どのような間取りが良いのかご相談させていただいております。オープンタイプ、半個室タイプ、この2種類のワークスペースをご紹介しました。用途によって間取りが異なっているのが分かったかと思います。在宅ワークに使うなら半個室で空間を区切る、お子さんのリビング学習には様子が見やすいよう壁を作らない、また手元を照らす照明やメモを貼るのに便利なマグネットクロスなどを施工することで、より使い勝手の良いスペースにすることもできます。オープンタイプ、半個室タイプ、どちらにもメリットとデメリットがあります。ワークスペースをどのように使用するのかをしっかり考えて、ご自身のライフスタイルにぴったりな間取りを模索してみてください。